カッパー、岩手に生まれ銀河を泳ぐマッカカッパちゃんでやんす。昨日、花巻に行ってきたんですよ。日帰りで温泉さ行ってまいりやんした。岩手のすごいいいところって、まあ、食べ物も観光地とかもいっぱいあるんですけれども、温泉いや紹介してなかったなと思って、使ってる姿とかは撮れないじゃないですか、さすがに。なので、あの感想をね、こう伝えたいなと思うんですけども、昨日行った温泉がじゃじゃーん、大沢温泉。なんて言うんでしょう、その温泉のこう外観がまずすっごくレトロで、うわーすごいってなんですよ。温泉っていう感じ、わかるかな、こんな感じ。そう、すごく綺麗で、入る前からもうワクワクしてました。はい、そしてもう入ったらね、もう温泉の質がとっても良くて、お肌もすべすべだし、なんかもうお湯も少しとろみがあって、めちゃめちゃ気持ちいいんですよ。山水閣っていう方の温泉に入ったんですけども、窓がなくて温泉があって、もう外なんですよ。そう、だからもう自然のこう風を浴びながら温泉に浸かれるので、何時間でも入ってられるなっていうくらいの本当気持ちよさでやんした。そう、この大沢温泉は1200年前に坂上田村麻呂さんが、そう、傷を癒すために入ったらもう良くなったっていう伝説が残ってるくらい、とても古くから有名な温泉なんですね。大沢温泉、皆さんもぜひ泊まりに行ったり、日帰りで温泉に行ってみたりしていただきたいなと思いやんす。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。ご参照ございます。